こんにちは。こんにちは。みさきです。渡辺です。はい、始まりました、みさきの部屋です。はい、よろしくお願いします。お願いします。はい。はい、今日は大人ポニーテールやってみました。だって刑事風のトレンチコート着てますからね。しっかり着てます。はい。まあこういうトレンチコートにもすごい合いますし、この冬、秋冬のお出かけに使えるんじゃないかなと思いますので、ぜひやってみてください。シンプルやね。だいぶギュッとしちゃいました。まあね。はい。おしゃれに見えると思います。はい。一つ。はい。すごいコテがあったんです。ほう。暑くない。見せるの？見せたいです。これすごいんですもん。これすごいですよね。これここ暑くないんです。当たってもね。だから顔周りとか巻くのにもめっちゃおすすめなんで、これもぜひ見てください、ね、はい。ちょっとだけ使ってます。ちょっとだけ。はい、はいはい、それでは動画スタート。モロッカンオイルを使います。2プッシュ出します。手のひら全体に伸ばして、毛先から順につけていきます。真ん中から三つ襟にかけて半分に分けていきます。右側の髪の毛を中央に持ってきて、耳の高さよりも少し下でまとめていきます。ゴムで結びます。左側の髪の毛を右側のゴムの位置よりも右に持ってきます。表面の面を整えていきます。内側に1回転ねじって、ゴムの部分に巻きつけていきます。毛先を下にしてゴムで結んでいきます。ゴムの部分を持って少しずつほぐしていきます。三角クリップを使います。クリップをつけます。エアースリークカールアイロンを使います。5ミリ束でおくり毛を下ろして、顔周りは外巻きに巻きます。お土産は外羽に巻きます。大人ポニーテールいかがでしたでしょうか。まずポニーテールの高さ、面を整える、おくり毛を少し巻く、ゴムを隠す、この4つで大人っぽい雰囲気が出るんじゃないでしょうか。ぜひやってみてください。